皆さんこんにちは、ミカミックスです。聖剣伝説レジェンドオブマナ第9回やっていきたいと思います。コロナちゃんのせいでコロナにかかってしまったバドを助けるためにサボテンくんが旅に出てしまったというところなので、とりあえずワクチンを探しに行きましょう。ファイザーがいいかな、よくわかんないけど、ワクチンはまだ打ってません。で、じゃあどこ行けばいいんだよ。砂漠かな、サボテンといえばデュマ砂漠とか。なんかサボテンくんのマークとか出てないのかな。いや、これガチでさ、なんもわからんよ。どこ行ったの。まあでも行ってないところ行ってみる。だいたいさ、なんかさ、ポルポターでもなんか新しいイベントが始まっちゃった。またあれだかんな、幽霊が出るっていうのがあったんだけど、ホテルに行けば幽霊に会えるかもねみたいな節言。全然さ、サボテンくんにそぐわないよね、節言とか。一番そぐわん。新しいイベントが始まっちゃったらコロナちゃんどっか行っちゃうかな。精霊の秘宝などないではないか。亡き妻がこの世に蘇るなど時代遅れの妄想ではないか。凍れる過去、違うものが始まった。おお、こうしては俺生徒たちのことを忘れていた。お主も妖精の秘宝探しにここに来たのは忠告しておく。そんなものは存在しない。雪女に氷漬けにされて死んでしまうのがオチ、私の弟のようにな。じゃあお前は何で来たんだ。しかも奥へ進んでるし。コロナちゃんは律儀についてきてくれんな。ホワイトラビ、雨いらん、雨いらん。ちょ、逆に打っちゃったよ。トカゲの肉、金も欲しいんだよね。久々に技使うか。ライジングクラッシュ。どうなったんだろうか、わかんねえ。魔法の有用性がいまいち見出せないからな。1個パクられて、僕ね、パクられたね。まあいいや、別に。ひたすら奥へ進んでいくってか、新しい必殺技覚えないな。レベルで覚えるのか、なんかどうなんだろう。サラマンダー、経験値そこそこ高えな。そんなに強い感じもしないけど、鋭い爪。ここは宝箱だけ。サハギ、上からの振りになってしまう。うお、こいつすげえ持ってる。経験値、経験値。お、めっちゃ持ってんじゃん。420、おいしすぎる。貴様らはどうだ。潰された。これさ、1体にしか当たんないからね、攻撃が。俺防御力弱いのかな。確かにさ、そのミスリルアーマー買ったけどさ、それ以外揃えてないからね。とりあえず攻撃が全てだから。どっち上行ってみよう。なんか下も行けそうだけど。ノースフィーグ、北のフィーグってこと。フィーグが何だか分かんないけど、これしかもさ、金のフルートが当たってる間攻撃通らないからね。多いねー。ちょ、こっち見えねえんだけど。
道具袋、うつろな瞳。そこそこ敵が出てくる。痛い。何、これ結構はめられるんだよね。俺もはめることができるけど敵もはめてくる。ブロンズランスとかいらんわ。売るか。もういいぞ、引き上げだ。妖精の秘宝は命の方が大事。今日のところは引き上げる。そんなもんて。弟さんはそれを探して命を落とした。メフィアンス先生も弟さんを助けるために秘宝を探している。ナクラートスは、俺の弟は死んで妻のもとへ行った。死者に再会できると言われている妖精の秘宝だが、奈落で会えることってことなんだろうな。メフィアンス先生、寒いからもう少し火に当たってからでいいですか。え、宝箱回収していい。麻痺の粉、一房のウール。この雪原には雪男やら雪女やらが出るという噂がある。その手のものが怖いだけなのでは。今頃は生まれ変わって新たな人生を歩んでいるかもしれん。そんな早く生まれ変わんの。やはり気になる。もう少し待っていてくれ。すぐ戻る。これどうやって火焚いてんだ。なんか魔法的なものかな。ずっと先に雪女がいるんだけど気になる。いや、なんて雪女がいるって分かってんの。早く帰りたい。先生を、お前ら邪魔だ。消え去れ。吹っ飛べ。294。上が出ちゃうとな。これブロンズランスかな。レアアイテムと普通のアイテムとかあんのかな。トゥルースピア、ブロンズランスより全然良さそう。一応見てみよう。攻撃力39からサンゴね、超弱い17と。ブロンズランスよりは強いけど弱い。さて下かな。じゃあサウスフィーグ評価。あ、宝箱ある。巨獣の角。このなんか思わせぶりな敵がたまにいるよね。お前から先に始末する。開始的現状。待って、これはちょっと消え去ってしまった。飴玉しか組んでない。宝箱が2つ。眠たい瞳、天使の羽。基本素材だよな。なんか強そうな武器が入ってるとかっていうのは今までない。今度なんだこいつら、海にいそうなやつだ。レベルアップ。あれ、こっちに出てきちゃったよ。一周してきただけじゃん。他に道あったっけ。ノースフィーグ。おらおら、頑張ってんな。全然経験値持ってねえ。は
何があるかね、魔法が。めっちゃタコ殴りしてんだけど。回収していけコロナよ。あ、どこ、関係ない冒険に付き合わせてるんだ。おお、いいね、サハギンやっぱいいわ。痛い、取れコロナ。アイテムだったか、ブロンズランス。しょぼい方がブロンズランスか。でちょっとレアになるとなんかトゥルースピアみたいな感じになるけど、こっちとかなんか微妙に通れんだけどさ。どこ、もうこれほぼ入り口だよね。どこ行ったんだ。結局元に戻ってきちゃったよね。こいつなんか死んでんだけど。ライジングクラッシュ。必殺技は2体当たる。このさ、潰されるやつなんだ、マジで超うぜんだけど。いったいったいった、動けねえし。これ完全に入り口だな。火のドラ。おお、3人当たったけど弱えよな。発動早くねえ。どこまで行ったらちょっと戻っちゃう。だいぶあれなんだな、入り口からは。あ、ワールドマップだよね。っていうか、じゃあちょっと探索しますか、もう少しここ。お、ここは新しいとこだぞ。てかドラゴンみたいなのがいいんだけど、プチドラゴンみたいなの飛んでる。しかし俺のこの驚異の連射力があれば。おー、いい経験値だ、レベルアップ。いいね、金もそこそこ持ってたっぽい。5個。結局片付けちゃうからね、必殺技使って。お、私のことを氷の魔女呼ばわりしてませんでしたかしら。すまん、本当のことを教えてくれ、頼む。ナクラートスは生きている。私が彼を氷漬けにして殺したなんてことを吹聴しているのはどこの誰だった。私のことを疑っている。信じなくてもいい。分かってくれ、大切な弟だったんだ。冷静でなかった。本当にあれがナクラートスなのか。彼の魔力は桁外れ。普通ならこの雪原の中に3日もいればのたれ死んじゃう。彼は寒さに耐えられる雪男の姿に変身して水晶花の園に来る妖精を待ち伏せた。妖精を捕まえようと、それだけしか頭にない。愚かなナクラトス、妖精を力でねじ伏せられるものか。気づいていると思うけど、今の彼にはナクラトスとしての心はない。これがあなたが今まで耳を塞いで否定し続けた事実。ナクラトスを自由にしてやりたい。妻の待つ奈落へ送り届けてやりたい。決意があるならご自由に。その役目をまた俺が引き受けるのか。殺すことなどできん、俺が引き受けよう。雪男と戦う気がなと。なんでさ、こいつ戦いに行くの。本当によくわかんねえな。まあいい、俺は汚れ役だ。たとえどんなやつだろうと切り伏せるのみ。やつが殺せないというのなら俺が殺してやろう。
ここか？ぽくない？あれ全然違う。なんか意味ありげなとこだった。アルテナの丘。あ、宝箱は埋もれてる。3連続やった後、オッケー。ただ活動できないと隙が出るから、この切り上げ。あいつ攻撃も強いよね。普通に攻撃してもらった方がいいんだけど。ふさふさの毛玉、乙女のため息。こっちは宝箱だったか。こっち行けそうだよね。ロストギルティ、名前はかっこいいな。おおおおおお、それなりのデカさだな。待って、まずこれお前をはめ殺す。安心して奈落へ行け。俺が奈落への番人だ。ちょっとよくわかんねえけど、ひたすらこれではめる。ここならはめられる。倒した。仕入れ。あれ、なんか天に登ってったんだけど。経験値レベル30到達、700。そうか、倒してくれたか。今の気分はどう？どっち？俺？そっちか。晴れんもんだな。いや、自分でやってねえからだろ。自分で蹴りつけろや。しつこいぞ。相手の目を見て話してくださいね。大切なこと。バイゼルキー。これアーティファクトじゃないよね。アーティファクトの場合、アーティファクトって出るからね。凍れる過去、終わり。でもまあこれ素材でなんかやっぱり剣とか作れっかな。フィーグ雪原終わったけど、サボテンといえば一応覗いてみる。砂漠、マジでどこにいるのか分かんないんだけど。リュマ砂漠、せめてなんかヒントくれ。本当に分かんねえんだけど。入り口とかにいてほしいよね。いや、何もなさそう。一応ちょっと探索だけするか。てかいねえ、わかんねえ。家のサボテンくんがいたところにさ、なんかヒントないかね。ここへ旅立ちますみたいな、なんかメモ残してないかな。ちょっとマイホーム行ってみよう。こいつなんか知ってない？なんもわからんわ。それじゃここでなんだよ。仲間にしよう。サボテンどこ行ったのかしら。で、仲間にして、サボテンよ、ちょっとなんか置いてないの？紙切れ、読んでみよう。ガイアにあって薬の作り方を聞いてきます。いや、わからん。ガイア、誰ガイアって、全くわかんねえんだけど。とりあえずガイアを探すか。じゃあイベント進めてガイアに会えってことね。なんかある？やれそうなことをやるか。一個ずつこなしていこう。ちょっとルリ君の仲間探しはあと。それこそ意味わからんからな。ガトにもないしね。ここちょっとポルポタ行ってみよう。あのポルポタに幽霊が出るあれがあるみたいなんで、ホテルがあるみたいなんで。それをなんかおっさんが言ってたんだよね。こいつだっけ？
俺花屋やってんだ。あれ、こいつじゃなくてこいつか。幽霊なんか誰かのいたずら。そう、ホテルに幽霊が出るって。とりあえず一個だけ行ってみるか。こいつが言ってんだっけ。好物売ってるだけだし。ここシーサイドホテル、ホテルロビー、西部 2P コントロールなんでもない。シーサイドホテルはようこそ。セキュリティはバッチリです。ボイド警部が見回りに来てる。おう、今なんかいた？キャー、あんた幽霊に強いやつ誰か知らんか。よし、俺がやろう。始まった。波間に眠る追憶。頼んだよ。え、ちょっと操作しなきゃいけ、ここあれだけだ。操作ってあれね、捜索ね。あー、なんか出てきた。ラウンジ。こいつ何してんの。一人で踊ってんだけど、悲しすぎだろ。どっか行こうとすると出るな。こっちはいけない。ここにいたよね。ヒントがなさすぎんだよな。とにかくボイド、いや、一緒に協力してくれ。マジでわからん。何かあったのかね。幽霊のことを聞く。いるわけない。ボイド警部、バカンスに来ている。そうか、今非番か。じゃあちょっと仕事に駆り出すのはかわいそうだな。こっちの方に行ってみよう。海の幸、ペンギン族。このレストランからの眺めは結構ご機嫌だぜ。いや、いけねえし。なんかあるわけじゃないか。あとさ、この街の外には多分さすがに出ないよね、このイベントやる上で。街の外に出ろっていう話だったらちょっともうお手上げだからな。こいつは絶対何もくんないよね。頼んだよ。もうさ、一瞬出る。これは何なんだろうな。あっちの方の奥に行って情報を聞いてみるか。あ、人魚。いや、待って待って待って、いるんだってば。入り江。お、こいつは。俺は帝国の傭兵トーマ。10日前に沈没した帝国船のことを調べている。何か用か。幽霊のことを聞く。俺も幽霊は気になっている。え、帝国船。皇帝の秘密の指令を受けてこの港町を目指していた。10日前に沈没した。海も空も穏やかだった。何があったのか全くわからん。それだけ。いや、でも沈没したのが原因か。この人魚ちゃんなんかすげえ物語に関わってきそうな感じなんだけど、俺の気のせい。もう一回ホテルに戻るか。この情報を聞いて、あ、いる。幽霊のことを聞く。貧乏人は嫌い。しっしっし、なんやねん。あ、幽霊がいた。これはザル魚様。なんだそれ。ルバーンシュちゃんいる。今日の踊りはまた一段とセクシー。貸し切り5万ルク。高っ。超金持ちだな。色ぼけ魚嫌っている。そうだよな。成金魚から絞り取れるだけ絞り取る。その分ちゃんと還元してやれよ。今日は貸し切り。この植木は僕のもの。植木。え、
誰もいないカウンターも僕の、ラウンジも僕の、ステージの君も僕の。しつこいわねこの魚。客に手を出すなよ。客じゃねえや、踊り子に手を出してはいけない。それが客のルールだ。あの子には話しかけらんねえかな。なんだ俺マジで。話が進んでんだか進んでないんだか分からん。もう一回あの入り江に戻ってみるか。人魚ちゃん、なんか教えてくれ。ダメだ。入り江いなくなってるあいつが。じゃあちょっと海のレストランみたいなとこに行くか。行けるところといえばこのおっさん関係ないもんね。なんなのこいつ。シーサイドホテルから、あでもシーサイドホテル内にしかいないよね。一応警部にも聞いてみるか。いやいやいや、それだけ。何かあったのかね。あ、ザル、友人から莫大な遺産を受け継いだ。あの若さであの態度はいかんな。まあ、金は人を変えるからね。帝国船沈没したと聞いている。天気も良かったから故障ではないかな。幽霊、いやどういうことだ。おい海の男、なんか聞いてくれよ。ダメだ、こっち側もなんもねえしな。お宝探して危険求めて、あの子を連れていく。いや全然ダメだ。あの海男が帝国の財産をパクったんじゃないのか。あの幽霊意外に見えないからね。ちょっとこの子にはだって話しかけられないしな。いやー分からん。もしかしてこの海賊船バルド関係あるかな。とりあえず行ってみよう。別に海賊船なだけで沈没船じゃねえかんな。ちょっと揺れてんな。しかも海賊船バルドって何、町ダンジョンじゃないの。あでもなんか敵は、でもモンスターがいたら変だよね。どうでもいいでやんす。船長室早っ。頭みたいなダンディな海の男でなりたいでやんす。ちょっとなんか教えてくれ。バーンズ、どうだ船は。はい。だけ。何か情報をくれ。操舵室、沈んだところに行ってくれ。どっちに行く。いやいやいや何これ来たよ。どっちに行く。東へ。敵襲だ。マジか。いいだろう。俺に任せろ。ケチ出してやる。てかさ、行く先が分かんねえからさ、むやみに行ってもしょうがないからね。どうし、なんかがアップしてんな。行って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 。連続で食らうと結構な被害だからな。
コロンちゃん頑張ってんな。消えた魚鱗。なんかヒントがないとどこへ向かっていいんだかわかんねえ。情報がなさすぎんな。これ全部看板に通じんのか。あ、違ったな。看板っていうか操舵室。あれってかさ、帰りてんだけど。もう海へ出てしまったか俺は。下へ降りよう。主幹部ここは寝るところか。船室セーブポイントがある。そうっすね。もうなんか全然わかんないんで、とりあえずここで終了して、次回はこの海賊船の中を調べるところから始めていきたいと思います。なんかいろいろイベントが放置されちゃってるけど、ちょっとわかんなさすぎるんで、今回はここで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。